する。実現する。せいぜい期待しとけ。超炎上バースト、もう一回だ。嫌だ。俺は俺のゴールで勝ちだ。絶対に譲れない。取ったやつが一番偉い。常識を捨てる。ピッチの上ではお前が主役だ。超エゴすぎ。エゴイストリーダー。7500だけじゃ終われない。来てんのに迷惑だって思ってるやついる？3000来てんのに気負ってるやついる？いねえよな。3000行くぞ。
私は誰にも傷ついてほしくない。これが私の勝利。